お料理そこまで好きじゃないんだけどできるんだよねっていう人はお仕事にしてもやっぱり続かないんですよね。やっぱり思いがすごく大事で、なんでどうして私料理代行がしたいのかっていう部分をしっかり自分で分かっていて、ここがしっかりある人が行動できるっていう、卵が先か鶏が先かではないんですけど、まずやっぱりどうしたいのかって自分で分かること。そこを明確に言葉にできれば行動に移せるので、そこができる人が料理代行のお仕事できる人だと思っています。